でしゃばりすぎだよ。これで終わりよ。いざいざ、一本目勝負。カンナ、ヒャッヒャッ、風神の舞、カンナ当たれ。行くわよ。風神の舞、カンナヒャッ、龍蛇の舞。悪く思うなよ。はっ、屍の舞、風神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 の屍の舞、風神の舞、風神の舞。決着。勝者神楽。あんたの力は危険だからね。ふん、一人で歯向かうたいい根性してるじゃないか。犬夜叉。犬夜叉か。そうだね、あんたはまだ利用価値がありそうだ。余裕だね。始めるよ。カゴメの匂いがする。神楽からカゴメの匂いが。てめえカゴメに何しやがった。人間ごときが生意気にも歯向かったんで、ちょいとたしなめてやったのさ。あの女は危険だからね。カゴメ、てめえはカグラじゃねえか。なんでてめえからカゴメの匂いが。引っ込んでろ、痩せおかみ。今はそれどころじゃねえ。こいつは俺の獲物で。エゴゾ、引っ込んでやがれ。さてはカグラ、てめえカゴメになんかしやがったな。はっ、まったく、獣2匹がごちゃごちゃうるさいね。二人まとめて相手してやるよ。飛んでいきな。かかってきやがれ。いざいざ、一本目勝負。屍の舞、風神の舞、屍の舞、風神の舞、屍の舞、屍の舞、譲ってやら。おらおらおら、風神の舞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 、龍蛇の舞、カナ、風神の舞、カナ、カナ、風神の舞、カナ、風神の舞、風神の舞、カナ、風神の舞、カナ、風神の舞、カナ、もらった。龍蛇の舞、決着。勝者神楽。あんたもこれで思い残すことないだろう。この神楽が生み出す風は誰も逆らうことはできないんだよ。それにしてもまったく口先だけの二人だったね。余裕だね。始めるよ。おや、あなたは神楽でしたか。奈落に加担する者がこの私に何の用ですか。その奈落の命令でね、あんたを始末しに来たんだ。あんた一人ならどうって
たことないが、犬やしたちとつるんでるとなるとほっとくわけにはいかないんでね。なるほど。奈良の分身とはいえ、おなごに手を挙げるのは気が引けますが、仕方がない。果たしてその余裕がいつまで続くのやら。本気で行くよ。さーて行くよ。必ず仕留める。いざいざ、一本目勝負。カナ、それ木曜束ね舞、風神の舞。カナ、束ね舞、清めた舞。束ね舞、カナ、風神の舞。カナ、忍者の舞。悪く思うなよ。カナ、カナ、木曜勝者、カグラ。あの世で自分に念仏でも唱えてな。風穴にさえ気をつけていれば、あんたも大したことないね。奈良もなんでこの程度のやつをそんなに気にすんだろうね。余裕だね。始めるよ。あ、そこの雇用会、そんな岩を相手に何してんだい。いや別に何でもないですじゃ。その態度怪しいね。どうやらその岩にいいものでもあるみたいだね。いざいざ、はじめ。やっやっはっ、暗いな風神。やっはっはっ、暗いな風神の、はっはっ、暗いな風神、はっはっ、暗いな暗い風神、はっはっ、暗いな風神。勇者の舞、はっはっ、暗いな風神の、やっやっ、暗いな風神の舞、はっはっ、暗いな風神の、やっ。そこまで。なんと、紫魂のかけらが3個も入っていたとは。見つけたのはわしじゃというのに。悪いね。このかけらは私が全部いただいていくよ。そいつは無駄だよ。始めるよ。あんたに従うなんてもうまっぴらごめんだ。あんたを殺して私は自由になってやる。お前はこの奈落の分身、わしを裏切るということはどういうことか分かっているのか。まあよい、今の言葉聞かなかったことにしてやる。まだお前には働いてもらうことが山ほどあるからな。冗談じゃない、こっちは真剣なんだ。あんたを倒して自由になるのさ。まだ言うか、カグラ。わしに歯向かうことがどういうことか、死なない程度に教えてやろう。おざくな。いざいざ、一本目勝負。カナ、
勇者の舞、風神の舞、カナ、カナ、カバネ舞、勇者の舞、風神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 の舞、カナ、風神の舞。風神の舞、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 龍者の舞、決着。勝者、神楽。私の心臓返してもらうよ。私は。この日が来るのをずっと待っていた。ついに奈落から解放されて自由の身になったんだ。私はもう誰にも縛られないよ。面白いことでもあればいいけどね。カゴメさん。そいつは無駄だよ。始めるよ。あ、そこの雇用会、そんな岩を相手に何してんだい？いや、別に何でもないですじゃ。その態度怪しいね。どうやらその岩にいいものでもあるみたいだね。ああ、いや、その、参ったの。いざいざ、はじめ。や、や、は、くらいな、風神、は、は、くらい、くらいな、風神、は、や、くらいくらいな風神のやや、くらいくらいな風神のはっはっ、くらいな龍者の舞、やや、くらい風神のはっはっ、くらいな、くらい風神はっや、くらい風神のまやや、くらいな、そこまで。なんと四魂のかけらが三個も入っていたとは。見つけたのはわしじゃというのに。悪いね。このかけらは私が全部いただいていくよ。始めるよ。